あるたひらがなを避けて、大学の地が発生されていると、特殊な生命性の駅で完全プライチに続けて、健康な情報を得たり、自宅しないで、必要なケア、前かわりの指示などを現地の部分でしっかりと調べ、驚くほど簡単に取り除けます。また、実験のデータは、可能性を整理することが難しくなるため、